今日午前2時ごろ、消防への通報からわずか数分後の現場です。久留米市津福本町にある有名ラーメン店、モヒカンラーメン本店から火の手が上がっていました。火は瞬く間に勢いを増し、店舗から炎と煙が激しく噴き出します。消防も懸命に消火活動に当たりますが、火の勢いはなかなか弱まりません。火柱がどんどん大きくなっています。火が消し止められたのは、出火からおよそ2時間後の午前4時過ぎ。警察と消防によりますと、この火事で店が全焼したほか、隣接する住宅の壁が焼けましたが、けが人はいなかったということです。店はこの日、午後10時まで営業していて、警察と消防が実況見分を行い、出火原因を詳しく調べています。